スペイン肝臓はマメ科肝臓族の一種で、講義では肝臓に含まれる。別名西北肝臓、ヨーロッパ肝臓。英語名のリコリスでも知られるが、園芸ではリコリスといえばヒガンバナ族を意味することがあるので注意。東アジアで伝統的に肝臓として知られてきたウラル肝臓とは別種だが、日本薬局法では生薬、肝臓の起源植物として認めている。 スペイン肝臓とウラル肝臓の外見上の違いは、どちらも右上腹用であるが、スペイン肝臓は、コバの形が細長い小半径をしている。対して、ウラル肝臓は、スペイン肝臓より、コバは丸みを帯びて折り株によっては、尖り用の形が、スペード型になっている場合もある。個体差はあるが、同じ土壌に植えた場合、総じて、ウラル肝臓より、スペイン肝臓の方が、 背丈が高く育つことが多い。スペインなど、南ヨーロッパから、小アジア、中央アジア、ロシア南部、新疆と広く産する。リコリスのネスペイン肝臓の羽にはクリーチルリジンが5から8%、含まれる。また、シューカ川には、イソフラバン系のグラブリジンなど、イソフラボーノイド、フラボノイド系成分が多く含まれ、強い抗酸化作用、チロシナーゼ素外作用がある。 このことから、甘味料、スパイス、ハーブ、薬用、化粧品添加物などに使われる。欧米では、サルミアッキ等のリコリス菓子や、ルートビアの甘味料として多用される。日本では、主に、グリチルリチンとグラブリジンの原料として使われる。小薬肝臓の原料としても使われるが、ほとんどは、ウラル肝臓でありリコリスは少ない。ありがとうございます。